ボンジュール。皆様いかがお過ごしでしょうか。今回の動画の前半では、美しいものがお好きな人にとってはきっと気に入っていただけるクリストフルの展覧会をまずご紹介します。後半ではパリで最も古い家、しかも錬金術師が住んでいたという家にご案内します。そこが今レストランになっているんです。私にとって大発見だったこの2つのテーマをたっぷりとご紹介します。どうぞ最後までお楽しみください。カルーゼルの凱旋門、ルーブル美術館とチュイリルイ公園の間にあります。向こう側に見えているのはオルセー美術館。ここからはエッフェル塔も見えますね。今日最初の目的地はこちらです。パリ装飾芸術美術館。ここで名門の銀食器メーカークリストフルの大規模な展覧会が開催されています。この美術館の展覧会の入り口はいつもとってもドラマチック、ワクワクしますね。中に入ってみましょう。クリストフルは1830年代に創業しています。もう200年ぐらいの歴史があるんですね。最初の展示、これは実は特別な歴史を秘めたものなんです。先ほど私が歩いていたあたりにかつてチュイルリー宮殿がありました。そこが1871年パリコミューヌの動乱の時に炎上焼失してしまいました。宮殿の中にはナポレオン3世がオーダーした100人分の晩餐会用のセットがあったのだとか。総計約4700点という壮大なセットだったそうです。けれども現在残されているのはこれだけ。しかも火災によってこのような状態になってしまいました。いきなりショッキングなシーンから始まった展覧会ですが、200年の歴史を持つブランドが誇る見事な作品の数々が次々と展開していきます。これは冷たい水を入れておくための容器。1873年の制作で、注ぎ口の部分には象牙も使われていますね。こちらの一対の食台は1878年の制作とありますね。パリオルセー美術館に現在は所蔵されているようです。これも細部の作りが本当に見事だなと思います。紅茶とコーヒーをサービスするセットで、制作年代は1849年から1853年とあります。現在はパリのルーブル美術館の所蔵品。見てください、この白鳥の首。
こちらはクリームポットと説明がありました。アラベスクというタイトル。これもまた見事ですよね。まさに芸術品だと思います。クリストフルの創業者は宝飾職人だったシャルル・クリストフル。彼は1842年に電気分解による銀メッキ、金メッキの特許を取得しています。この技術を利用することで、ごく薄い銀や金の層だけで銀や金そのものの外観を持たせるということが可能になりました。大変な技術革新、産業革命ですよね。こちらなんですが、チュイルリー宮殿にあった皇后ユージェニーの部屋の錠前なんだそうです。クリストフルというと、私はどうしても銀食器というイメージがあるんですけれども、建築物を飾る大きな装飾品にまでそのクリエーションは及んでいたんだなと、ここで分かりました。パリの名所で何気なく目にしているものにもクリストフルの技術が使われている。これは私にとっては発見でした。私がこの展覧会で特に興味深いと思ったのはジャポニズムのコーナーです。当時日本で作られていた製品などをもとにして新しく独自のクリエーションにしています。これはウサギなんですって。なんかちょっと豚のようにも見えますけど、ほぼ等身大の若い日本女性と日本男性の胸像。1875年の作品でパリ万博、そしてアメリカシカゴでの万博にも出品されたそうです。この女性の帯下の部分がちゃんと輪になって折り返されているのがわかります。布の質感や膨らみ具合まで金属でここまで再現するんですから、大したものです。この時代、日本が開国をし、国際貿易がどんどん盛んになっていた頃でしょう。ヨーロッパではまさにジャポニズム全盛と言っていい時代だったことが、これらの作品から伝わってきます。江戸時代の日本の文化は平面で表現するものがとても優れていたように思います。まず浮世絵などがそうですし、着物もまたしかりだと思います。それが西洋でもめでられるようになって 3D、 つまり立体として表現されたというのが面白いなと思いました。まるで生きてるみたいにすごくリアルだと思いません？これもまた本当に美しいと思いました。アール・ヌーボー
の時代でしょうかね。私はこれも好きですね。松ぼっくりが足になってるんですね。こういった美しい品々が人々の生活の中で使われていた時代の華やぎを想像してしまいますね。ここまでごく一部の作品をご紹介しただけでも、どれほど見事な作品揃いの展覧会なのかお分かりになると思います。その中でも私が特に気に入ったのはこれです。かぼちゃの形をしたポット。まるでディズニーのアニメのキャラクターになりそうなユニークさ。それでいて本当に美しいと思います。ここまででももうかなりお腹いっぱいっていう感じの展覧会なんですが、もう一つ上のフロアがあるんですね。頑張って行ってみましょう。このフロアの展示はアンティーク好きにはとっても興味深いです。というのも、のみの市やブロカントで目にする銀食器の中には、これは何に使うんだろうと疑問に思うものがしばしばあります。その答え合わせがここでできました。例えばこの左から5番目の株のような形をしているもの、これはイチゴをすくうものと書いてありました。この辺りにはオリエントエクスプレスですとかエールフランスのファーストクラスなどで使われていた銀食器が展示してあります。しかも当時はこんな風だったというセッティングとともに展示してあるので、その時代の旅人になったような気分をしばし味わえますね。これらは現代のアーティストたちとのコラボレーション。これもまたティーポットなんですね。時代を追うごとに大胆にデザインを変え、新しいエスプリを取り入れていく現在進行形のブランドという気がします。フランスのサヴァールフェア、伝統の技がこうして受け継がれていくのは本当に素晴らしいことですね。いや、それにしても正直なところかなり疲れました。前半からあまりに充実していたのでじっくり見てしまったせいで、後半には私の集中力が残っていませんでした。こういう大展覧会は1回の見学だけでは到底味わい尽くせるものではないなぁとひしひしと感じました。さて次は実際にお料理を味わえるところに行きましょう。こちらはパリ3区。私が目指しているレストランはパリ最古の家と言われているところ、それがガストロノミーレストランになっているようなんです。今日は私が敬愛する料理ジャーナリストの伊藤彩さんと一緒にディナーを楽しみたいと思います。どうやらこの建物です。1407年に建てられたもので、錬金術師が住んでいたんだそうです。その人物の名前は
ニコラ・フラメル。それがレストランの名前にもなっています。なるほど、何やら由緒のある感じですよね。この窓の感じ、ろうそく、中世にちょっとタイムスリップしたような感じです。建物そのものは1900年のパリ万博の時にパリ市によって修復されたようです。おそらく古いフランス語なんでしょうね。何か銘文のようなものも刻まれています。あ、ここから入るんですね。Bonsoir, madame, bienvenue. Je vous invite à entrer. 早速ここに錬金術師ニコラ・フラメルの本がありました。彼が本当に金を作ることに成功したのかどうか今では確かめようもないですが、とにかく伝説の人には間違いないようです。昔の木がこのように今もちゃんと生かされています。内装は現代風になっていますが、この古い建物とうまく調和している感じですよね。こちらのお店がレストランになったのは2007年。星付きシェフのアラン・ジアム氏が監修しているそうです。この真ん中のチーズ、テッド・ドゥ・モワンヌ、こうやってくるくるとレバーを回して削り取る独特の食べ方をするチーズ。店内は意外なほどゆとりが感じられる空間です。テーブルが大きいというのもいいですよね。これ何でしょう、気になりますね。まずはシャンパーニュです。荷物をこんな風にかけておけるシステムがあるのもパリでは珍しい心配りです。これがメニュー。ここにはパリで一番古い家にまつわるヒストリーが少し書いてあります。私たちはコースメニューの中の5品コースというのをいただきます。De scarole, parmesan, piment d'Espelette, un condiment graine de moutarde à l'ancienne. Nous allons avoir ensuite une déclinaison autour de la châtaigne, du parmesan et de la noisette, travaillée en une petite bouchée. Cette tartelette ici, avec une déclinaison de pignon de pin, tomates séchées, capres, salade romaine rôtie parfumée à l'origan en fraîcheur, avec une déclinaison autour de l'huître, brunoise de pommes Granny Smith et espuma de pamplemousse pour apporter un peu de fraîcheur et d'acidité. Bonne dégustation. こんなにリッチなアミューズブッシュが出てきました。お次はこちら。でもこれもまだコースの一品ではないんです。On va découvrir ici une brunoise de carottes et de céleri sur laquelle nous avons déposé un espuma de pommes de terre, une petite ligne de poudre de sarrasin que je vais vous inviter à déguster avec cette brioche feuilletée au beurre en le déchirant avec les doigts. ブリオッシュでこの器の中身をすくっていただきます。なんだかちょっと懐かしいような、どの国のどの年代の人が食べても美味しいと感じる味だと思いました。そして気になったこちらのオブジェ、いかにもこの場所にちなんだ金の塊
賢者の石っていう感じでしょ。でもいけるかな。これなんとバターだったんです。しかもこのバターがなんとも繊細でとっても美味しいんです。Notre entrée autour de la Saint-Jacques, snackée dans un beurre noisette servi avec une déclinaison de chou-fleur, travaillée en carpaccio dans une émulsion de camomille, en mousseline et en chromeski au citron caviar. Au centre de votre assiette, vous allez retrouver un jus de légumes concentré dans lequel je vais venir verser un fumet de Saint-Jacques monté au beurre et enrichi en caviar. こちらがコース料理の1品目。ホタテ貝、カリフラワー、そしてキャビアも贅沢に使われています。Autour du poireau. Le poireau est travaillé vapeur en fondu avec quelques petites amandes. 前菜の2品目はポワロ、ポロネギです。そこにキウイとアーモンド。アーモンドは生で添えられていて、キウイは逆にドライになっていて、ポワロのすごく滋味のある味っていうんでしょうかね。それがしっかりと生かされていて、見事な一品になっていると思いました。客席からオープンキッチンの様子がよく見えます。今はこういうスタイルの店が珍しくなくなりましたが、初めて見た時は新鮮だったわねとあやさんとしみじみしてしまいました。好奇心旺盛なあやさんと私ですから、メインディッシュはそれぞれ違うものを選んで両方とも味わってみることにしました。こちらはサンピエールという名前のお魚。日本で言えばマトウダイでしょうかね。Une déclinaison d'endives, salicorne et sauce endive et de palourde pour apporter un petit peu de gourmandise. Et saisi à la poêle. La cuisson est terminée au four et au barbecue green egg pour apporter un peu de céleri rave. Je vais maintenant venir verser dans votre assiette notre jus de veau réduit au vinaigre balsamique. Bonne dégustation. 子牛肉と京線がメインになっています。そこに赤キャベツ、ネセロリなどが添えられています。バルサミコの甘みと酸味が効いたソース、京線にとってもよく合いますね。こちらの料理でも貝のうまみがぎゅっと詰まったようなこのソースが料理全体の味わいをさらに深いものにしていました。Avec un crumble, une petite marmelade d'orange et de calamansi, une tonnelle de glace au chiso vert et juste ici un jus d'orange sanguine, huile d'olive, basilic nain et calamansi pour apporter un petit peu de fraîcheur. Bonne dégustation. Merci. ふわっとオレンジの爽やかな香りが広がります。冬のパリにいながら一瞬太陽がさんさんと降り注ぐ土地に旅しているような気分になりました。なんかシソもミントみたいな。そう。デザートの2品目はチョコレート。Vous voyez sur le cacao 75%. On va avoir la coque en cacao, le glaçage au dosé avec un peu de sel fumé pour apporter un petit peu plus de complexité. Vous allez voir le crumble au chocolat, vous avez le ganache, chantilly au chocolat, quelques noisettes pour avoir un peu de croquant. La glace est à la vanille. Et ici on met un chocolat chaud pour lier l'ensemble et rajouter un peu de chocolat cette fois-ci au lait pour la douceur.
これはもう嫌いな人はいないだろうというデザートですね。ブラックチョコレート、ミルクチョコレートの美味しさをさまざまな形で味わいます。冷たいものから温かいものまでのバリエーション、それらが上手に組み合わせてあるなと思いました。締めにはプチフールも登場しました。ドライフラワーになったバラが敷き詰めてあるところもいい感じです。せっかくですからハウスツアーをしましょう。なんて言ったってパリ最古の家ですものね。この階段がまず中世そのものっていう感じ。あら、上の階にもこんな風に客席がセッティングされていました。お手洗いは現代的でとても清潔感があります。石組みや木材に独特の歴史を感じさせますね。それでいて現代の快適さ、美しさを加えて今の時代に生かしているところがとても素敵だなと思いました。最後までご覧くださいましてどうもありがとうございました。今回の動画はいかがでしたでしょうか。動画前半部分の展覧会はご紹介しきれていない要素がまだまだあります。食器、アンティークが好きな方にとってはとても魅力的な展覧会だと思います。2025年4月20日まで開催されています。その期間にパリにいらっしゃってお時間のある方はぜひ訪れてみてくださいませ。この動画が気に入られたら高評価、そしてコメントもいただけるととても嬉しいです。チャンネル登録をまだされていない方はチャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。励みになります。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。アビアント。